まさかの俺合宿行きそうだわ。ほんとふざけてるよねこれの話。僕は会社芸人、9で上司、ケップ上26歳、今年の3月に会社名で攻めで生活でサッカーの卒業を頑張らないと僕はします。あざすということでですね。はい。部活の方がですね、3月に合宿があると大阪遠征がですね。で、それになんか行くかもしれないというなんかフラグが立ち始めてですね。俺3月末で辞めるんですよ。で、その合宿3月のもう終わりにやるんですよ。ギリギリまでやるやん。ギリギリまで行くやん。さらに大阪って一番遠い合宿も今まで経験した中で一番遠い合宿なんだけどですね、バスで行くからね、ケツは割れてんだけど、もう横に4等分になるよこれ。けど絶対大阪までもう絶対回避、なんとしても回避してやる。明日も頑張ろう。